私桜だと思われるんじゃないかな。思ったことは、意識はエネルギーだからです。本当に注意深く見てよ、自分の意識。今何を思ってるか。この人が二度とうちの角をこっちに来ないようにするってこと。笑顔で返すってことです。それが何よりも大事。会いに来たよとか来てくれるよ。魂、ありがとうございます。